無事朝を迎えられて、佐藤さんも生きてます。そのネタを今読みます。整えて、本物の花、師匠も、よいしょ、ちょっと待ってね。あ、でかいです。ありがとうございます。どうも。またイベントぜひとも、お願いいたします。はい